どうも、プテラタカハシです。はい、今回はグノーシア。こちらのゲームを続きからやっていきたいと思います。7回目の実況かな？ちょっとね、ステータス画面の確認方法をより深いところまでね、教わりまして、なんかね、パラメータが見れるんだって。ん？ああ、はあ、ここからか。はい。負けちゃったんだよな。そうそうそう。前回負けちゃったところからだよね。はい、あーなんかこれでやってたかな。そう、留守番がくだらないから留守番いらないよなーみたいなこと言って、13人六縄五人街でやってたんだかな。そうだな、六縄五人街で、まあバグいらないな。アルティメットレギュでいこうか。グノーシア3 AC1 のアルティメットレギュ、うん、これでいきますか。でちょっとね、パラメータを意識してやっていきたいから、一旦ちょっとグノーシアでいくわ、今回は。はい。うん、セツ・レムナンが仲間ね。で、うん、あ、コントローラーが違った。いつもやってるコントローラーじゃないコントローラーですよ。よいしょ。で、上院データ見ますか。例えば、これ。ここのね、下のところにステータスがあったみたい。で、これね、ククルシカ、例えばククルシカは、可愛げがめちゃくちゃ高い。そして演技力が極めて高い。だから、疑ってコールドスリープさせることが難しいんだって。うん、書いてあるね。だから、そういう風に見ていく。つまり、疑ってコールドスリープさせやすいのは、ラキオとかなんだよ。ラキオとかは可愛げがないのね。で、仲が良くても疑ってくるみたいな特徴をとかを見ていく。そういうプレイヤー、そう、プレイヤーを見ていく。うん、可愛げ演技力の伸びはトップクラスだ。うん、嘘を見抜きにくい。なるほどな。コメと勘が鋭いんだよな。直感が鋭い。うん、だから嘘ついて黒とか言っちゃうとバレちゃうんだな。感情を優先して人を疑う。なるほどな。好き嫌い。論理性はもう全くないから、変なところに黒とか打っても、まあいいんだ。っていうことを意識しながらやっていくと。そういう感じですね。はい。はい。で、名乗り出ろとかあるじゃん。名乗り出ろとかも、これ発言に入っちゃうんだ。だからうるさいって言われちゃうんですって。だからあんまり発言しない。だろう。とりあえず。様子を見ていく、ひたすら。ジナが疑われている。うん。あれ？出さないの？うん。ちょっと名乗り出たら？名乗り出たら？ちょっとエンジニアくらいはね、さすがに。セツエンジニア。うん。コメットエンジニア。クルシカエンジニア。はい、3しよう。うん、ラキオ怪しいよね。でこういうところにね、まあ、弁護していく。ラキオは後々疑って殺したいわけよ。だからそのラキオとかはその守った方が後半戦で疑って殺したいみたいなとこあるよね。で割とジナとかなんか議論に当たってたから、まあ、ちょっとジナとかに投票しておいて動かな、今のうちにね。可愛げ高いんじゃない？ジナってどうなの？ジナ、あ、ジナステータス低っ、え、弱っ、能力は全体的に低いって、かわいそう、無能ってこと？ジナでいいよ。あ、コメット、え、コメットそんな入る？ラキオコメットか。じゃあコメットでいいか。いや、そうだな、まあ、ラキオかばっていこうか。いや、まあいいや、とりあえず便乗していこう。ラキオかな、弁護する。よし。じゃあ、これコメットいきますか。まあ、AC かもしんないけど。あー、ラキオ死ぬんだ。へえ。
でね、やっぱね、邪魔者を消していく、ステータスの高い人を消していくのがやっぱいいんじゃないかなって。うん、ユリコ、うん、セツに会いに行く。うん、ユリコとか強いのね。ユリコとか例えばこれほら、めちゃくちゃ強いでしょユリコ。ジナかわいそうになってくるでしょこれ。もう人間としてレベルが高いのよ。うん、ユリコ殺そう。よし、こいつはいてもね困っちゃう。うん、調べた人のお話聞きたいです。 SQ 黒、うん、ユリコ白、シピ白。じゃああれで出しますか。いやどっ、いやいいか。あ、フクルシカ協力体制、これだから名乗り出ろとか別にさ、人狼的なゲームではないから、シャーミン疑おうか。同調同調。うんうん、シャーミンちょっと疑っていきますか。目立ちにくい、目立たないようにコメット編。うん、まあコメット入れてるんでね、僕同調しますよ。まとめはどうしてコメット疑ってんだ、これね、よくわかんねえ。説とか怪しくない？まあ、これもちょっと露骨にライン繋いでいくか、弁護。うん。レムラン。弁護、これ弁護。うん、さあ、行きたいのはシャーミンあたりを行きたいっすね。邪魔なんで。レムランにヘイト向けてるから。はい。あ、コメット結局、入るんだね。うん。シャーミンのステータスはどうなんだ。シャーミンのステータスは、あー、ステルス値高いんだね。自分が生き残ることに特化しているんだ。じゃ、なるほどな。コメットツリーレベル上げるか。うん、演技力、演技力、グノーシャだったらやっぱ演技力必要だな。シピグノーシャっつうの大変だよな。そうだよ、え、なんだよ、鉄必死で嘘ついてたよな。お、やばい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 、シピが気づいているかも。それはかも。さあ殺さなきゃ。シピシピ、うん、プタシは少なくともグノーシャじゃない。え、ジナ、ジナがグノーシャだと分かった。お、つまりジナクロ優秀、フクルシカ AC 主義者確定ですね。はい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 、シャーミンさんです。僕が変だなと思うのは、うん、どうしよう。私セツさんが変だと思います。だってシピさんがいなくなっちゃったから。うん、セツさんか。でも一回様子見よう、弁護もせずに。やっぱそう思ったらセツ怪しいよね。そう、私が邪魔なんだね。うん、セツ死にそうだな、弁護するか。そうだ、セツは大事な仲間だぜ。うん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 、うん、せつし、せつ、仲間だと思ってくれてるんだ、ジナは。なるほどな。そろそろ、いやでもここでまだ、僕はね、本当に今回ステルス決め込みたいから。ステルス決め込みたいから、まあ、かばっていく。ククルシカかばっていこう。ククルシカは、疑われたらなんか嫌われちゃうかもしれないけど、かばわれたら多分喜んで好きになってくれるんだよ。反対、私はククルシカを信じられない。乙女に力を貸してほしい。おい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 。うん。断られた。うん。説とか怪しくない？私の邪魔なんだね。ちょっと弁護していこう。うん、よし。ここら辺で一旦、
来るしか弁護して言うから、まあ、ジナあたりをちょっと行きたいんだよね。ジナ釣りシャーミン神とかでちょっと行きたいっすね。え、ピタシやめて。おわおわ、ちょ、まだまだまだ、おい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 、そんななかったじゃん。そんななかったじゃん。ちょっとピタシとかなかったじゃん、その流れ。その流れなかったでしょ。え、ジナ能力低いから疑うよ。そうだよ。やめろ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 。プテアシちょっと待って、おいやめろ。ジナでいいだろ。あぶね。よし。はい。乙女を狙うのは効果的。あ、乙女か。まあありだね。プテ足狙われてるし。ていうか待てよ。1234567。あ、勝ちか。勝ちか俺。乙女神。狙い通り乙女は消えたね。今まで何度乙女を消してきたんだろう。で 1,2,3,4,5,6,7 でククルしか AC 主義者確定なんで、これ勝ちですね。え、これ PP ないの？ PP PP しようぜ。 PP、 エンジニアとして情報公開します。レムラン少なくともグノーシャじゃない。レムラン白。え、ちょ、これ役割明かしていい？僕ちょっと霊能乗っ取りたいんだけど。霊能乗っ取りたい。え、これダメかな？死ぬかな？名乗り出ろするか。名乗り出ろ。おい、お前ドクターか。危ね。あー、レムナン来たか。はい。で、シャーミンに力を貸してほしい。断る。クルシカさんです。僕は変だなと思うのは、ククルシカは悲しそうにうつむいている。何悲しむって。どっちかって言ったらククルシカよりレムナの方が臭いんですけどね。自分はククルシカを信頼している。ああ、間違えちゃった。まあ別に、でも釣られたくないんで様子見ますか。なんとなくお前敵っぽい顔してない。してない。やめろ。ここで疑っていくか。シャーミン、シャーミン、お前黒だろ。え、シャーミン消えてほしくないの？説。おい、これやばくね？え、これやばい？もしかして僕グレーじゃねえ。これシャーミン行け。茂道レムナンラン。オッケー。レムナン味方だよ。一緒にカバーを。茂道は信用できない。そうだそうだ、茂道信用できないだろう。おい、せつ、バカかお前。何を言ってんねん。茂道殺しときゃええねん。これナイスナイス。オッケーオッケー。陣が4人ラインできたね。プテハシ、レムナン、せつ、ククルシカの。なんでラインができたんだよ。くどこでククルシカは気づいた。いや、初めて勝ったわ。グノーシアの13人と多人数部屋で初めて勝ったわ。ククルシカ騒動って何？時々失念してしまう。ピタシと私はループする順番が違う。今回のピタシは23回目、61回目。
私が62回目のループで出会う北橋はもしかしたら2回目の北橋かもしれない。はあ、あ、そうなの。ん、私だと31回目のループなんて忘れがたいけど。特殊な状況が発生しやすくなる。うん、なるほどな。うん、なるほどね。まあなんかいろんな役割をやった方がいいらしい。よーし、くくるしかよくやったぞお前。 SQ ちゃん守護天使だったんだ。レムナンのグノーシアか、怖。よし、ナイス GG、 いい勝利だったね。鍵の機能回復により情報が安い設定を探知。鍵？あ、これ？これがイベントサーチ。あ、こういうこと？なるほどね。じゃあエンジニアやってみるか。エンジニア、エンジニアの、エンジニアの声、エンジニア。あ、来た、やっちゃった。もう一回。はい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 、来ない、来た。13人村 AC なし、バグなし、グノーシャ4。よし、いっか。役割これ明かさない方がいいのかな。噛まれちゃう、どうなんだろう。ああ、来るんだ。コメット対抗、絶対に黒だね。 AC いないから今回は絶対にコメットは黒。はい、でコメットからのライン引っ張ろうか。じゃあドクターも出すべきじゃない。あ、で留守番出そう。留守番占いたくないんで。はい、白白シピユリコ、白白ね。心強え、心強え、シピユリコ白。手を結べと。お前ごときが、こいつ好き。こいついいな。シャーミン怪しく見える、それな。いきなりするやつだしな。同調しよう。帰れよお前、だけんなよ。ラキオがシャーミンカバイね。これ覚えとく。こういうのジナーまがいものなんじゃない。うん、ラキオシャーミンかばってたね。うん、僕もジナー疑わないよ。はい、まあ、とりあえずシャーミン釣っとくわ。ラキオ、ラキオ釣り、マジ。ラキオシャーミンかばってたから、ラキオ黒だったらシャーミン黒結構ある。ロジック、レベル上げとくか。ロジックロジックってどっちも使えるよね。グノーシアの時も使えるし、どっちも使える。何だったのです。ルーアンで逃げてたら研究所の人たちとはぐれちゃってん。うん、このまま脱走すりゃいいんじゃね。ルーアンってどこだよ。早く研究所に帰りたい。うん、うん、なるほどね。イルカは知能が高い。いい加減にしてください。どうしてそんなことばかり。ああ、俺は知ってんだよ。パワーを持ってる連中がどれだけ簡単に他のもん切り捨てるかってことだけど、知性化しようが動物は動物ってな。生かすも殺すもその研究所やつなら気分次第だぜ。チャーミンさん、そんな怒んなって。適当ず OK？ はい。ひどいですね。うん、シャーミンさん、私のこと心配してくれてるの。だってあんなこと言っても声が優しいもの、シャーミンさんきっといい人なのです。なるほど。チャーミンと乙女の上院データ更新。何なのこの上院データ更新。担当研究員のヨシカドが好き。周囲の動きを感知できる。で、誰を調べますかで、これ今ね、シャーミンとラキオのラインがあるのね。で、シャーミン黒の場合、ラキオ黒の場合、シャーミン黒って結構あるから、ここらなくてもいいんだよ。ラキオの色をドクターで見ればいいから。つまり、今日占うべきは、その、ラキオ、シャーミンが疑ってたジナ。ここですね。
ここが黒だったら、いやーマジじ、ま、うま、うますぎ、その髪うま、うますぎか、お前、もう人狼やれ、うん、SQ しろ、はいはいはい、それな、ドクター乙女、おお、どっちか人狼、二郎ね、ここで二郎か。で、結果教えてよ。え、結果は？え、結果は？結果知りたいんだが、僕。SQ ちゃん、そうきましたか。SQ と高でもなんだろう。どっちかって言うと、俺は SQ の味方だな。SQ さんも戦う根拠は薄いですね。SQ かばってるね。お、SQ。SQ 攻めあんま上手くないって。って、SQ 攻めしてる。あ、なるほどね。で、SQ は可愛げが高いから、疑ったらダメなんですよ。つまり、ここはね、シピはシピ。あ、シピドクター？あ、じゃあ、双子か。そうか、シピがあれか。うん。期待者信用できない。うん。来ちゃったか。期待者の嘘に気づいてあるじゃん？ククルシカ。ククルシカコメとこれ、LINE あるな。どうしてそんなに期待者を疑ってるんですか？なんだかおかしいです。おお、俺はレムナンかばうわ。レムナンないない。ユリコ、俺がお前を守ってやる。シャーミン、お前は何なんだよ。手を結べと、ふふ、お前ごときが。やめ、2回目、振られた。うん。シャーミン行ってもいいかな。ラキオの色が見れないんだったら、そういうこと？いや、ラキオの色見れないのか。名乗り出てから、能力が使えるようになるんだな。シャーミン、ユリコがシャーミンにヘイト向けてくれたと信じて、シャーミン行くか。期待しきそうなの、これ、怖っ。止めて。あー、コメット死ぬんだ。コメットに入れてるやつ、白角で置いていい？この状況でコメット入れてるって。マジ？ククルシカ黒だな。で、シピ？シャーミン？あ、シャーミン黒だな。あ、白だな、これ。説白。SQ 占うか。お、コメット来るの。助かるわそれ。シャーミンごめんな、疑って。ちょっとシャーミン会いに行く。うん、お前ってクソだなって言われた。 SQ 占おう。でも可愛げ高いけど大丈夫なの？もう結果だからな。シャーミン神ね。 SQ 占おうだよね。うん、分かってきたぞ。 SQ 黒、ドクターコメット黒。え、お、コメット黒角。え、進学した、進学した、進学した。バカかな、バカだな、コメット黒角は。え、ってことは僕新グノーシャ黒角じゃん。おい、分かってんだ。あー、でもそっか、初日噛まれたジナがドクターだった可能性とか言われたらもうきついわ。でもそれはもうね、ここまでね、好き、お前を信用してる者などまだいるかしら。ユリコ助かる、ユリコ助かる。は？お前、ラスルか？よしよし、いいぞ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 。シピバカか！おい、ユリコに従っとけ、お前は留守番で、お前。ねえ、ステラ、お前の望みは何ですか？そうだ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 、ユリコいいぞ、ユリコいいぞ。来るか、帰れ。帰れ帰れ、ステラ。いいぞ。で、SQ3。これさすがに勝ったでしょ。え？え？そんななる？あの流れでステラ？ユリコ？おいおいおい、SQ 行こうぜ。人狼的に考えてよ。人狼的に。人狼的観点を持ってよ、たまには。な？SQ なんだって。これ頑張るわ、ちょっと。いや、でもきついな、怖いな。でもランテージされてないので僕ガンガン疑うわ、これ。 SQ なんだ、ククルシカも黒だけどね、多分。おいおい、シピ、お前女だからって絶対、何寝たのか、 SQ とお前は。なんでお前留守番です、この盤面でかばってんだ、 SQ を。よし、
SQ だから SQ おーどうやってこれ処刑しましたねこれ。投票中断、全員冷凍する、全員冷凍、え、めちゃくちゃあれじゃね、全員冷凍。ちょっと待って、これ勝ちまであるぞえ、これ勝ちまでない、だってさ、今冷凍した、ラン停止されて SQ ステラククルシカでしょ、SQ とステララインあって、乙女とククルシカだったら多分ククルシカが黒だから、これ SQ ステラククルシカ3人レートで勝ちまである、全員レートしよう。いや、もう帰れお前は。うん、今回そうするしかないんじゃないか。よしよし、全員凍らせよう。おおおちょっと、え、これ勝ちぞ多分。もうだって僕ステラしか売らないとこないと思ってたから。はいはいはい、おいおー気持てー、これ気持ちいい、これ強いな。いや、黒黒結果が強かった。何が強かったって、なんで黒黒結果にしたの。鉄守護天使、S 級ステラ、ククルシカ、コメット。ククルシカのなんか顔が、な、ちょっと、いやらしいな、これ。ククルシカの顔。グノーシアの。終了してよろしいですか。はい。というわけで、まあ、今回のところはね、この辺で終わっておきますか。かなり良かったんじゃない今回。なんか、なんだっけ、鍵？鍵の使用によって、あ、これ盤面なんか鍵によって作られたのかなこれ。こういう展開になるように。だって、こんなことってあるこんなことってあんの。あ、でもこれはでもさ、そんなことないか。だって僕が例えばね、なんかシャーミンとか占ったりしてたらまた話変わったんだろうし。でもまあなんか、おすすめ配役みたいなのが出るようになったので、これからそのおすすめ配役を使用して、いろんなね、役回りをちょっとやっていこうかなというふうに思います。というわけで今回はちょっと短めですが、これで終わりにしようと思います。皆さんよかったら登録、高評価ぜひお願いします。ではまた。